はーい、サチマルだよ。6月20日、今日はヒラメ沖五目だよ。釣れた人でヒラメが5枚、大きさは38センチから50センチくらいかな。沖五目の方はホッケが1人10匹前後、柳の舞数匹。皆さんもぜひ挑戦してみてね。予約お問い合わせよろしくお願いします。釣り物は沖五目、ヒラメ釣り、イカ釣り、電話またはショートメールで予約受け付けます。電動リール電源ついてません。クレジット払い OK。 その他電子マネー、PayPay QR コードも支払い OK。 お気軽にお問い合わせてね。